日は東京芸術大学デザイン科に現役で合格したお二方にデザイン科の試験で平面構成があるんですけど、その道具を1万円あったら何を優先して買うべきかを教えてもらいたいと思います。はい、やっていきましょう。必要なものだけどんどん取っていく。必要なもんだけもう、はい、5分。本当に私はもうでもでっかいやつ、まあ、賞は大を兼ねると思います。7110円。あと私は本当にけどどっちでもいいんだけど、あの極品の作用の賞、これが極品、この賞と大があればもうこれで1万円いっちゃうんですけど、とりあえずこれ、こっちの方がめちゃくちゃ重要だと思う。残りは2590円です。白のね、影を作るのに必要そうなこのアイメンブルーとか、和カラーはそうなんかちょっと植物系のものとか描くときにめちゃくちゃいいなと思って、今手に取ったのは何ですか？苔色と松葉色なんですけど、なんかお花の茎の部分とか一発で色できたりするから、うん、赤壁色とかね、生壁色ね、生壁色とか、そのこう色とかもこういう色で使えるというか、こういう色って意外とね、そう欲しいね、使える人になっちゃうね。そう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 。ミスティーブルーとミスティーグリーンがめちゃくちゃいいっていう風に教えてもらって、これも影色とかによく使えると思うんですけど、でっかい、待って、これでかいの、でかいの高いからね、でかいでかい、白がホワイトをなんかこっちの方で買った方がいいみたいな、チタニウム、そうそうそう、ターナーのホワイトよりこっちのチタニウムのホワイトの方が発色がいいらしい。へー、勉強になる。グレッシュブルー大事、グレッシュブルー、チャイニーズレッド、チャイニーズレッド、チャイニーズレッドって入ってないっけ？入ってないよね、入ってないよ、実は入ってないんだ。あ、結構1、2、3、4、5、6、7、8、絶対もっとある気がするんだよね。憲法色は、憲法色は何に使うんですか？憲法色は、うん、いいんです。いいね、ダンジライオンとかは、あ、ダンジライオン必要、絶対必要だよね。あ、あとレイフグリーン、あとアイボリーホワイトは、黒緑、黒緑は、黒緑、あ、黒緑、あ、そうじゃん、ダンジライン。ここもなしだ、ごめんなさい、どうしよう、どうしよう、ネップレスいらない、ネップレス、そうだね、ダンジライオンとさ、こっちはどっちだよ、ダンジライオンかもだよね。オッケー、オッケー、終わりでーす、1枚で1ポイント、はい、イエーイ、本当に本当に大丈夫だよね、大丈夫です。画材は高いんだ、もう1本ぐらい買えないよね。2360×2000、7440、7440、6円、じゃあ1本買おう、あと1本買える、あと1本買える。ネックレス、そうしたらどう思う？ネックレスで使ったことない。あ、だよね、ピンクないじゃん、基礎のやつに。本当だ、これ使う？これめっちゃ使ってた。チョコレートじゃないの？チョコレート、チョコレートしてるね、チョコレートしよう。いや、だってそう言われるとなんかちょっと緊張してるじゃあチョコレートにしました。そしたらもうぴったりちょい5円ぐらいじゃない、うん、6円は、うん、6円ぐらいもういいよ。すいません、そう、この2つでね、これです、これかな、はい、はい。